ランダー弟、大谷ホームラン来たー。無表情でスマホカタカタ。これお前らだよね。ロイヤルズ戦の大谷か、ワイラかな。想像以上にワイヤン。スピードは大事だからね。さ、これ僕。嘘つくな俺や。もう丸太小屋はパンパンだよ。ちょっとはロケてくさ。めちゃニヤついてるやん。怖いよ。口半開きなのが草や。フェイスって言われてるの面白い。文字打つときは集中してるからしゃあない。フリック入力できんのか。英語圏ではキーボード両手打ちが最速。英語ってめっちゃ打ちづらそうやな。仕事やからしゃあない。お前らと違って遊びやないんや。それがベンは大谷好きなんだよな。ベンは自分のコーナーでしばらく1位に大谷上げてるくらいハマってるの知らない人多そう。一般的野球オタの顔つきや。普通に嬉しそう。なお、バーランダー弟は藤浪の MLB を進めていた模様。ボールも速いし、グレートな投手だ。大谷が日本にいた頃に比較されていた理由は理解できるよ。今の年齢ならメジャーで活躍する能力もあると思うと驚いた。見る目ないじゃん。適当なことにな。手任せにも程があるで。今や投げる国際問題なのに。まあ実際にスペックはあるからな。昔の藤浪全盛期の動画でも見たんやろ。仕事なら高校での日米野球かなんかでは大谷より藤浪の方が注目されてたの知ってそうだし、なんかすごそうなやつくらいの感覚だったんじゃないの。まあ投球だけ見たらそう思ってもしゃあないかもな。 MLB 向きやと思ったんやろな。クソみたいな死球のこと知らんかったんやろ。バーランダー弟よく日本に来てるんやな。この人メキシコ戦で村上が打った瞬間も喜んでたよな。日本好きなんか。